今日ひむねと言います。今日はあの皇帝のあの今日衆の今日皇帝の意味を表す。そしてあのひはあの不定の意味です。その理由はみんなあこの一つ一つの峰はあの筆のように見えます。筆、あ、はい、筆ね、筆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 、はいはい、あ、そしてこれは筆に見える。あ、この辺は天使山エリアです。天使山ね、天使山ね、はい、天使山エリアです、はいはい、このようなあの筆のような峰は、ね、この全ての超過界は3000個があります。ここには1000個を占めています。あ、なるほどね。中国に3000個、うん、このエリアにあって、ここでは1000。景色はこの一周にあるんですので、筆のように見える。臥龍公園ですよね、そうですね。筆のように見える店は、すべての著作家は3000個があります。ここには1000個を占めています。すべての著作家に3000個あって、はい、あの地図ってどっかで。お筆峰と書いて、御筆の峰と書いて、筆のようなこの峰々がですね、この張家界に3000あります。鉱山が好き、水海の意味です。あ、鉱山、山はあの山の意味です。鉱山が好き、紅流の紅。ああ、紅が川とか湖って意味ね。はい。鉱山が好き、美人も好き。ここは鉱山です。あとは私たちは美人を見に行きます。美人。はい。それは嬉しい。美人って漂亮だね。ああ、はい、美しい。あ、ビューティフルガールね。いいね。ただいま私はこの天使山、天のこの山にやってまいりました。で、臥龍公園というところで、ここにある御筆の峰と書いてお筆峰、筆のようなですね峰々があります。で、この張家界の中に3000ほどこういった、石柱みたいなのがあるんですが、そのうちの1000が、約1000がこの、天使山に、あるそうです。中国のことわざでですね、鉱山が好き、湖や川が好き、山が好き、それがここにあると。そしてこれから、美女が好きということで、美女を見に行くことになりました。さて、美女はどこにいるのでしょうか。楽しみだ、美女探しですね。世界中どこへ行っても美女を見たいですね。果物屋さん、さあ把东西包包给你们。没问题，可以放的。我就照绕了。照山的时候不要照脚就行了啊，不要把脚照出来啊。黄豆皮子别照脚啊。哦，好贵呢。这个头发，好看。这个真是好，这真的牛。哦，不离不离。这里面去拍照，您放哪张阿姐？谢谢，谢谢，谢谢。穿反的啊！你们坐一块。你把包包眼镜。也走了嘛？まず旦那さんが先ですよ。鮮魚、花びらを巻いた。はい。鮮魚が花びらを巻いた。はい。その石はこれですよね。ああ。女の子が、あの頭が見えた。胸にはあの花のようなあの植生が。わかりました。ありがとうございます。こちら。これあるよ。あ、これ。頭。これは頭。ああ、見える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 。鼻ね、横にね。ああ、美女がね。あ、見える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 。美女が花束を持ってる。ああ、なるほど。花束を持った美女が、ここから花びらを巻いたと。美女美女。知らない人が見てるほんとです。